こんばんは、平井博明です。今回のお題は軸です。スイング軸、軸が自分はオンプレーンに振ってるつもりです、でも軸が傾いてると振りたい方向に振れないことがあるっていうことがすごくある。それ動画に撮っていきたいと思うんですけど、結局自分はインサイドアウトに振ってても軸が左に傾いてたらアウトサイドインになるんですよ。だから振りたい方向に振れなくなってしまうことが出てきてしまうっていうことなんですよね。それを動画にしていきたいと思います。平井博明のワンナップゴルフ。自分ではこうやって振ろうとしてもこうやってなってて、こうやって振る人いないんですよ。こうやってなったらこうやって振るんですね。こうやってなったらアウトサイドインになるんですよ。こういう軸でこうは振らないですよね。それってこうやって振ってるのと一緒なんで、そういうのありますよ。もうこれだけ言っただけで相当あって分かった方は多いと思うんですよね。逆にカットに振ろうとしてこうやってなったらこうやって振ってんで、こうやって振ってんのと一緒になるってことなんですよね。そっか、横に振ってないことになっちゃうんだ。そうだからこうやってなったらインサイドアウトが普通で、アウトサイドインはありえないってことなんですよ。普通に振ったらそうは振れないってことなんですよね。よっぽど意識しない。だからなんでインサイドアウトに振れないんだろう、アウトサイドインに振れないんだろうっていうのは、その振りたい方向に対しての軸が合ってないってことなんですよね。軸が例えばわざとこう傾けてやればそっちに振りたい方向に振れるわけなんですよね。そういうのも分かってます？それとこで軸が先ってこと？そう振りたかったら軸をそうしなさいってこと？それともまっすぐでもそうは振れる？例えば大げさに曲げる球だったら大げさに軸やれば勝手にそうなる、軸だけど、ナチュラルドロー、ナチュラルフェードってあるじゃん。したらナチュラルドローってやっぱこうやってんだよね。ちょっと右に傾いてるでしょ、少しね。そうで、ナチュラルフェードっつったらまあ、まっすぐ5対5のイメージの方がそれはやりやすいですよってこと、軸が先に作った方がやりやすいよね、スイングパスはね。これ結構動画の内容もほぼこれで終わりなんですけど、すごい大事。本当にすごい大事。でもそれ普通に打とうと思ったらまっすぐでいいってこと？ストレートボール、うん、ストレートボールはまっすぐでいい、何も考えないとき、うん、その中でもストレートの中にもドローしたがってるストレートとフェードしたがってるストレートってあるんだよ。要は捕まえたいストレート、うん、逃がしたいストレート、うん、その時はやっぱり顎をちょっとこうやって変えたりするんだよね。こうやって、はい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 、こうはそんぐらい、そう、そんぐらい、それぐらい変える、ちょっとね。もちろん微妙っていうかほんの細かいことなんだけど、大げさに軸が動いたらスイング軌道が大きく変わるし、軸がずっとまっすぐキープできてればスイングパスもこうやってまっすぐこうやって振りやすくなりますよってこと。こうやってなっちゃう人でカットに入る人はいないんでね、うんうんうん、絶対寝るか振り遅れるか、まあ、とにかくクラブが垂れやすくなっちゃう、こういう軸になっちゃう、打ちたい打ちたいっていう人はこういう軸になるからクラブがこう前からこうやって入りやすくなる。それはどれぐらいのレベルの人からやり始めるの、軸の意識は。え、誕生日から生まれてからってこと、うん、これはレベル関係ない。あ、そう。あ、でも何にも知らない今日から打ちますっていう人は軸傾かないでしょ。だって傾けようと思わないじゃん。10球目ぐらいから傾いちゃうかもしれない。疲れて、うん、上げたくて上がんないから。あー、そういうことか、うん、こうやって やり始める、上がんないとね、うん、でも変な話、今日始めた人って、うん、こっちから入れたらこういう球が出るは分からないじゃない。そうだね。そうだから多分上がる上がらないの軸折れをすると思うんでね。あ、そうだね、うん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 、だそれはね、今日始めるんだったらそれ知っといて始めた方がいい。あ、そうなんだ。それは、うん、どこまで知っといてほしいかっていうと、例えばじゃあ今日始めますって言ったらボール出してこっちに曲げる、こっちに曲げる、ストレートを打つ、その3つが主流ってことは分かってください。ストレートだったら軸をまっすぐ使います。で、右から左に曲げる球だったら軸を右に傾けて、右に傾けて、右後ろから左前、左から右に曲げたい場合は軸を左に傾けて右前から左後ろに振ってあげる。そうするとそういう球出ますから、勝手に。え、こんな簡単なの？クラブの軌道がどっちより軸傾けた方が早いんだ。早いよね。そういう軌道になるんだ、勝手に、うん、ああ。特に大げさな球を打つんだったら軸傾けた方が早いんだよね。ノーマルに近い、ストレートボールに近い球のドローフェードってなると軸じゃなくてちょっと
軌道を変えた方がやりすぎにならないっていう、はいはいはい、例えば林の中から超曲げるとかだったらもうこうやってやってこうやってやった方が絶対いい。カット出るね。そうだね。ドロー出るね、うん、そう、それぐらい簡単、難しくないんですよ。難しくしないでください、簡単なので。なんでそういう軸を打ちたい球の方にドローだったら右、フェードだったスライス系だったら左っていう方に傾けて大げさにやってみるとイメージが湧きやすいってことなんですね。それをちょっとやっていただければと思います。これみんな意識した方がいいってことね。意識した方がいい、常に常に。それは打ちたい球に対してどうしたらいいかを意識したらいいってこと。そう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 、ずっとストレートを打つんだったらずっとストレート軸で意識をしてなきゃいけないってこと、うん、一発球を打つんだったら意識してって感じ。意識してないんだったらもう混乱だっていい、うん、いいはずだけど、プロってみんなこうビシッとしてるじゃない、うん、でやっぱりそれって無意識に近い意識なんだよね、うん、やっぱりこうなんないようにはしてるわけ。こうしようとはしてないけど、でもまっすぐいようとはしてるわけよ。ちゃんとこう真上から背筋を張ってさ、こうやって、うん、でその中で軸ができたらその軸に対してこうやって振ってるわけよね、うん、こうやって、うんうん、それは常にこうやって意識の中でやってあげないと綺麗に回らないから、うん、そういう意識は持ってやってます。じゃあ自分がこっちに何も考えないとこっちに傾いちゃうなっていう時は、うん、それ気をつけた方がいいってことか。気をつけた方がいい。そういう球を打ちたいんじゃなければ、うん、そういう球を打ちたいんだったらそっちの向きでいいってことね。そうそうそう。あとはなんでこの球が出るんだろうってなった時に、うん、もしかしたらじゃあなんでフック打ちたくないのにフック出ちゃうんだろうって言って、うんうん、こうなってるかもしれないじゃない、うん、だけどこれをしかとして違う直し方をしちゃうかもしれないじゃん。したらじゃあまずこれを直してみようよっていう感じでもいいよね。あ、うん、そっか。じゃあフックしちゃうんだったら、うん、前に傾いて打ったらそうそうそうフック出ないんだから それでどうなるのか。そうそう。じゃあミスの原因がその軸かもしれないってことね。そうなの。それはボールポジションだったりもするの。ボールポジションが左にあればあるほどこういう軸になる、そう、なりやすいじゃない、うん、右にあればあるほどこういう軸になりやすいじゃない、うん、それはバックスイングでこうなっちゃう、うん、テイクバックでこうなっちゃうっていうのもあるし、うん、だからそれは何が原因で起こってるのかっていうのはワンラップゴルフのレッスンですよね。でもボールがそっか前にあると後ろに傾くじゃん。そうでも前にあってフック打つの、うん、それは自分で やってないじゃない。あ、そう、自然になっちゃうけど逆だもんね、ボールの置く位置、あのそのフックとスライスの関係だと。そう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 。それだから前に置いて真ん中打とうとしたら絶対左には行くんだよね、球は。フェース閉じた時に当たる。あ、そっかそっか。そうだから打ち終わってから当たるからね。そう、フック系統の球になっちゃう。でそれをフック系統のまま右に出したいわけじゃない、うん、だその分ボールをフック軌道のまま右に置くわけ。だんだんその辺はもう難しくなってっちゃうね。そう、そう、複雑になってっちゃう。これはだからもう1から8以外。そうだよね。そうだよね。そう、基本ではない、うん、じゃあそのミスの原因が軸かもしれないよっていうことね、そういうこと。で、特別何かをしたいわけじゃなければ、うん、真っすぐでいいよね。真っすぐでいいです。真っすぐってことだよね。そう。で、しっかりとこう左右平行にこうやって回転するイメージが持ってれば、うん、よっぽどなことがない限りはミスショットっていうのは出ないと思いますね、うん、前何かの動画で俺が聞いたんだよね、うん、あれそんなに軸のこと言うんだったらさ、ナイスショットを打つのに軸って大切なんだよねって言って、うん、その動画そういう動画じゃなかったから、うん、いいやって流しちゃったんだけど、うん、そういうことなんだよね。そうだね。実は奥深いんだよね多分、うん、軸の動画は初めてかな。初めてだよね多分、うん、その時は多分違うこと言いたかったんだろうね。そう、軸も大事です、すごく。結構大事だよね。大事だね。あ、逆のことやっちゃうと打てないのか。軸はもう打てない打てない打てない、ね、うん、軸っていうぐらいだから相当なスイングの軸なんだろうね。そういう意味。そう、本当にそれぐらい軸って大事ですよ。そう、やっぱりね、こうこうやって綺麗に回れてた方がいいと思いますね。まあそれに越したことはないんで、その意識を持って練習することをお勧めします、はい、今回はスイング軸に対しての動画を撮っていきました。気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンの方よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。ワンラップゴルフではオンラインサロンをやっておりますが、絶対入らないでください。